まずね、ちょっと下見せて。あ、いいね、そうやって食べてもいいよ。左のはロールケーキみたい。いいんじゃない。おお、いいね、その食べ方。ちょっと私もその食べ方を。おいしいよ。うわ、すごい。あ、なるほど、斬新これ。おいしいよ。うん、お、いい、いい。ほら、この食べ方斬新。そこマーク食べたんだよ、皮。その中全部食べた。斬新。はい、ちょっと。ケーキいいですか。いいよ。ね、おでに貸して、それ。ちょっとボロボロすんだね。ねね、食べられないんですけど。うわぁ、これこれこれ食べてみて、これ。ちょっと。え、はい、っうわぁ、すごいこれ。ちょっとシルクリーまとわりつく。うん、ストローで飲んだらいいんじゃない。うん、飲めた。いや、飲めないと思う。雷。なんだこの音。地震。ずっとなってる。どう？もうこれ。もうこれも最終形態だと思うよ。あ、音。音を聞かせた方がいい。音見れない。うん、いいじゃん。どこな、これ。もっと大きくならない。これが最終形態かな。マー君のもこれ。マー君のは結局大きくならなかったね。え？ええ、結局結論としては不良品だったっていう。マー君の方全滅、大きい。てかさ、大きくなんじゃなく太っていくんじゃない。ふやけてしまったってことだね。ちょっと目怖い。マー君大きくなってない。なってないんだよね。何？あ、それは割れてたやつだから。あ、割れてるとやっぱりかないか。うん、ねえねえ、マー君大きくなったよ。マー君大きくなった？マー君一応今さ16キロなんだよね。16キロ、あと500グラムで17キロいく。へえ、リノ。リノは5.5 から6でしょ。うん、10キロ違う。かなりすぎ。10キロ違うと10キロしか違わないんだよね、意外に。マークが意外にあるのか、リノが意外にないのか。うん、あるじゃん。どっちが。マークが、マークは背が意外に高いんだよね。意外に高いって言っても、リノがでかいからね。リノよりちびっこだよ。だって二つも違うんだもん。そうそうでしょ。うん、あっち。うん、食べてかんかん。さっきの食べ方となんかか。今日もカツ丼スパルタで食べさせるからね。スパルタで食べさせられる。そうだよ。ね、今日リノもカツ丼のお手伝いして。うん、いいよ。どういうお手伝いしたいの？リノがカツ丼作る。カツ丼を作るんじゃないよ。カツ丼はもう出来上がってるの、ほとんど。それを食べるバリにするってこと。食べるバリにするってこと。おいしいよ。うん、どうだった？なんか濃厚。リノに衝撃、ね、これが濃、これが濃厚っていう。なんかリノに衝撃与えてくるような感じ。これマークに食べれないわ。ママは、ママ好きなやつこれ。え？ママふわふくやん。ママちょっとこういう変なの好き。好きなの。なんで？美味しいじゃんって。そうですか。犬はあんまり好きじゃない。うん、わあ、終わらせになりそう。いや、これずっと振ってた、これ。音寝てる間。ね、これ農薬行ってたらアウトじゃないじゃん。
天気予報見とけばよかった。うん、いや天気予報見たんだ。うん、何だった？うん、90。違う。ん？雲のうち晴れとか。あ、ちょっと食べすぎた。はい。あ、ごめんね、音のスプーンでごめんね。はい、音のスプーンだけど、はい。リノも結構食べたって。うん、いいよ、ちょっと食べて。音のスプーン。今度は落とさないようにしよう。うん。何やってるの？早く食べてよ。食べよ。スプーンこうやって舐めて、こうやって早く。舐めて。ちょっと何嫌がってるの？何嫌がってるの？なんで大人が舐めたスプーン嫌がってるの？それいけないんじゃないの？うーん、それは一番いけないこと。それをやってはいけない。ね、今日泡風呂でしょ。話をごまかさないで。こう音のスプーン、音が舐めたスプーンでいきなり食欲落ちるのおかしいでしょ。はい、うんうん、おかしいじゃん。何が嫌なの？汚いと思ってるの？お、見てよほら、マー君全然汚くないんだって。音がなめなめした汚くないよ。じゃあいいじゃない。別にマー君、ママがなめたスプーンが汚くて使えないっていうならわかるよ。ママ汚いな。そう、音は汚くないでしょ別に。音は綺麗。音は綺麗。はいはい、あと10回言いなさい。音きれい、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 話になりそう。うん、話をごまかさないで。ね、今日はお風呂でしょ。うん、ちょっと食べてごらん、これ。もう一回こうやってた、この濃厚なのを取って、スプーンのままベローンって舐めてごらん。また食べる。ちょっと待って、なんで嫌なの？もうあれなの、お友達とそういう話してるの？お父さん、汚いわね、とか言ってんの？違う、これ汚いの。うん、じゃあこっちで食べればいいじゃん。白いな、君たち。こんにちは。食べなさいよ、食べたいでしょ。何が嫌なのよ。ちょっとベローンって。こうやって。ベローンって飲んでごらん。何覚悟して、今噛んで、噛むってやってベロンって舐めるんだよ。舐めたよ。なんだよ、なんで嫌なのよ。嫌じゃないよ。じゃあなんで嫌、こうやって食べなさいって言ってん、こうやって。普通こうやって食べるでしょ。どこ味わって食べるんだよ。そうだよ、そこ味わって食べる。はい、どうぞ。またどうぞ。もうダメ。どうぞ。どうぞ。あ、マー君、やめてもらっていいですか。よし。クリーム食べたら、嫌な。リーム、シュークリーム好きじゃないって知ってる？うん。皮嫌なんでしょ？うん、ねえ。そうだよね。シュークリームって皮じゃないの？やるぞ。うん。That's it。なめ。ねね。ねね。ジューって言った人が。先に足をペロペロのついた人が足をペロペロ、お姉ちゃんの話を聞く。いいよ、行くよ、リノから行くよ、うん、ゴリラ、しんのすけ、けいすけくん、オンチでイエーイ。くんでしょ。
バーのまで。はいはいはい、ケイスケ。くんだよ。イエーイ。うんついてるじゃん。くんついたのかじ。あはいはい、なんだって、なんだって。くんついたから。イエーイ。グーだ。最初はパー。イエーイ。グーだか。まだ。最初はパー、イエーイ。まだまだ。それずるいよ。本当だってやったことあるじゃん。それはずるいの。一斉ので最初はグー、じゃんけんぽい。でもこれさ、じゃんけんしても意味ないから。ピーチ姫め、め、めから始め。め、めがくし。し、しがくし。し、し、しずく、しずくく、くんくん、イエーイ、やったやったー、うんだよ、うん、だからうんついたのって、本当やったりの、それ説明、めがくし、ちょっと待ってちょっと、めがくし、しだよ、うん、いいじゃない、だからりのし、しずくって言ったら、くんくんって言ったんだよ、え？もう一回、もう一回、あと一回、じゃああと一回だけ、いくよ、ワリオ、ワリオ、よ、よ、お、ふから始まる、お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 魚、うん、もうすごい、夏目足、夏目足、し、しいたけ、しいたけ、アメリカとかに夏目足っていうのがあるけど、あ、そうなの、そんなの、先生教えてくれ、ね、しいたけはしいたけ、いいんだよ、しいたけ。ケーケーケムクジャラケムクジャラララッパパンツパンツツブリエンツツツツツズメトリツズ何それツズメトリだよお前を取ってやろうかツズメトリだよ何それ何それそれも先生教えてくれたの全然しりとりでやってリリンゴもぎリンゴもりりりりんごぎぎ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 ぎだときでもいいねぎぎぎ何やスタジオを言おうとしてんだよぎぎぎぎねえ降りようとしてるんですけどぎぎぎハイスカーク。まだやっ、ね、まだんついてないから。じゃあ早く言え。き。き。きききき。危険な場所。き危険な場所しょしょしょショータク。イエーイ。ショータク。ショータクだよ。うまい。くんはうんついちゃうんだって。よっしゃー。うんだなよ。いろ絶対一回もうんついてねえ。ねえ。お前はもうつなげないんだよ。足がずれちゃう。ええー、わくんだよ。はいはい足こっち。な負けたら何する約束なの？あ足こっち。リノのプログラム書いたのをちゃんと守らない。なんでリノのプログラム守らなきゃいけないねえおとまくんまた勝ってないのにリノのまたキックした勝てばまたキックできんのかい最初はグーじゃんけんぽーもう一回グー出してあ、にらめっこしましょう笑うと僕をアップあ、負けたにらめっこしましょう笑うと負けをアップバーカバーカバーカにらめっこしましょう笑うと負けをアップ勝てないよリノにはバカか一斉のにらめっこしましょう笑うと負けをアップ